目黒区美術館区民ギャラリーで今、東京ガラス工芸研究所卒業修了制作展が開かれています。大田区にある東京ガラス工芸研究所は、ガラス工芸、ガラス造形の技術を学ぶことができる教育機関です。会場には今年卒業する7人の生徒の作品と、総合基礎コースを学んでいる生徒たちの作品が並んでいます。ガラス工芸、全部でこう10ぐらいある技法を学ぶことができる専門学校です。作家の卵という感じなので、粗削りな感じは残ってると思うんですけど、エネルギーがたくさんあるような作品が多いと思います。こちらは各家屋さんの作品。自分の中にある悲しみと、その悲しみから諦めず這い上がる決意が表現されています。およそ半年間かけて制作した力作です。僕の作品は、自分的なものが多いんだと思うんですよね。やっぱなんか自分の心象風景みたいなものが表現したくて、なんかこういうものが作りました。ガラスも、いろんな技法がありまして、今回の出展した他の人のものもいろんな技法を使って、いろんな可能性が生み出すんですよって、そういうものがガラスの魅力だな。この制作展は2月20日まで開かれています。